はい、今日はですね、サーカディアンコードと脳の健康についてお話ししていきたいと思います。サーカディアンコードはですね、こちらの黒い本、ちょっとちっちゃくなって申し訳ないんですけれども、黒い本のタイトルになっていますが、サーカディアンリズム研究ですね、つまり体内時計研究の第一人者であるサチンパンダ先生が提唱する健康習慣法だということですね。はい、その健康習慣法のことをサーカディアンコードと呼んでいるということですね。はい、でこのサーカディアンコードがですね、さまざまな疾患の予防であるとか治療に効果があるよということなんですけれども、今日はその脳の話ですね。はい、脳の異常についても効果があるよということでお話ししていきたいと思います。脳の異常というとですね、うつ病とか双極性障害、不安神経症、強迫神経症、心的外傷後ストレス障害、PTSD ですね、のような精神疾患、それからパーキンソン病、アルツハイマー病、ハンティントン病、多発性硬化症、筋萎縮性側索硬化症、ALS のような変性疾患ですね。はい、精神疾患とか変性疾患というふうに分けることができますけれども、それぞれですね、について、効果があるよということですね。はい、でこれらの疾患はですね、原因が分かっていないということですね。病理についてはおおむね分かってるんですけども、こうなるとこういう症状が出てくるとか、そういった病理は分かってるんですけども、何がきっかけでこうなったというのはですね、よく分かってないよということなんですね。はい、それから治療法もですね、はい、確立されていないということなんですが、もちろん薬とかはあるんですけども、薬を使ったら治るというわけではないわけですね。はい、その薬を使って症状を軽減するとか、そういったことはあるんですけれども、この薬を使えば治りますというようなものはないということですね。はい、原因が分かってなくて治療法も確立されていない。それからですね、近年増加傾向であると、はい、最も怖いなと思うんですが、近年増加傾向であるというようなこともおっしゃっています。はい、でこれらのですね、疾患に対して、ある程度の予防効果があるよということと、それから回復することもできるというですね、ある程度の回復も見込めますというふうに言っているわけですね。外日リズムの維持が脳疾患からの回復力を高めるというふうに言っているわけですね。はい、ということで体内時計をですね、正常に整えたいわけなんですね。はい、でこれらの疾患を大きく分けると4つに分けれますよということなんですが、それぞれにですね、体内時計が関わっていますということです。はい、神経新生の不足ですね。はい、まず1番目に神経新生の不足があるわけですけれども、神経新生はですね、これまでされないというふうに言われてきたんですね。はい、生まれた時にですね、もうある程度その神経細胞の数が決まっていて、それがずっと死ぬまで変わらないんだというふうに言われてたわけなんですけれども、最近はですね、古い細胞は死んでいて新しい細胞は生まれ変わると、他の組織と同じように新陳代謝をしているということが分かったんですね。はい、神経幹細胞というふうに言われますけれども、その幹細胞の存在と、それがしっかり働いているということが分かっていまして、なんと認知症の方であってもですね、そのアルツハイマー病の方であっても神経再生、神経新生はしているんだよということなんですが、壊れる量と新しくできる量にですね、ギャップがあるとやっぱり萎縮していってしまいますよということですね。新しくできる量が少ないと脳は萎縮していってしまうということなんですが、睡眠不足とか時差ボケがあると、やっぱりそのニューロン、新しくできるニューロンの数が少ないということですね。はい、それから2番目、脳内のネットワークの不具合ということですね。脳はですね、このシナプスですね、はい、シナプスというもので、隣り合った神経細胞とネットワークを作っているわけなんですけども、各領域のですね、はい、ネットワークが非常に膨大な量あるわけなんですけども、これもですね、おおむね5歳頃までに、ある程度できて、そこからはですね、勉強したり、いろんな経験をしたり、ですね、どんどん大きくすることができるんですけれども、それも睡眠覚醒サイクルとか明暗サイクルによって影響が出てくるよということですね。はい、それから3つ目、損傷蓄積修復不足死滅ということなんですが、さっき言ったようにニューロンも死んでしまうんですね。はい、死んでしまうんですけれども、
それを除去するのに体内時計が関わっているということですね。はい、その除去するタイミングというのがあるよということですね。はい、その除去するタイミングがうまくいっていないと、除去できていないですから、それはゴミとして扱われまして、炎症が起こると、はい、いうことですね。まあ、それを早くデトックスしたいんだということなんですが、体内時計が乱れているとうまくデトックスできないということですね。はい、4つ目は化学物質の不均衡。これは、神経伝達物質ですね。はい、ドーパミンとかアドレナリンとかノルアドレナリンとか、まあ、そういった神経伝達物質の酸性とか分解にも体内時計があるよということですね。はい、決まった時間帯、最高のパフォーマンスを発揮する時間帯に、まあ、酸性とか分解っていうのが起こってほしいわけですけれども、そうでない場合にはやっぱり乱れるということでして、ドーパミンが過剰にありすぎるとか、ドーパミンが枯渇してしまうとか、そういったことになりがちだということですね。はい、でもちろんこのような疾患名がついていなくてもですね、はい、その診断基準にまで至ってなくても、そのようなことが誰にでも、まあ、起こりうるということですね。体内時計が乱れていると、この4つの分類のようなことが誰にでも起こってくるよということですね。はい、ということなので、体内時計、しっかりと正しくいきたいということですね。正していきたいということなんですけども光とうつ病の関係についてお話ししていきたいと思います。高緯度地域の人ほどうつ病が多いということで、北の方に住んでいる方はご注意くださいと、はい、いうことなんですけれども、まあ、この引用の寺尾先生は日本の先生ですよね。はい、まあ、だから日本の研究だと思うんですけれども、まあ、日本でも高緯度地域の人ほど、まあ、やっぱりうつ病の方が多くなってしまうよということで、まあ、これは原因がはっきりと、原因というか、まあ、影響している因子が日光不足ですね。はい、日光に当たっていないということがですね、まあ、考えられるわけですね。はい、それからその日光のタイミングも重要だということなんですけども、光のタイミングをですね、1時間、まあ、前後にずらす、つまり7時に光を浴びていた人が8時だとか6時、5時とかですね、っていうふうに、まあ1時間ぐらいずれただけでですね、まあ体内時計のリズムっていうのは狂ってしまうんだよということですね。はい、このように光を浴びるタイミングが変わるとですね、鎮静作用を持つGABAですね、GABAという神経伝達物質ですね、の再生に影響があるということですね。はい、このGABAはですね、マスター時計である視交叉上核、まあ、ちょっと以前紹介したんですが、光を浴びるとですね、まあ、網膜にあるメラノプシンという細胞が視交叉上核に刺激を送るんですね。はい、でその視交叉上核が視床下部にあって、いろんな末梢の器官に指令を出すというふうにしているんですけれども、この視交叉上核ですね、ギャバを作ってるんですね。はい、視交叉上核もといった方がいいですかね。視交叉上核も、まあ、大部分がギャバを作っているということですから、まあ、光とこのギャバの酸性に密接に関係があるよということなんですけども、このギャバですね、多すぎても少なすぎても不安を制御する能力が落ちるということで、まあ、発症しますということなんですね。はい、ギャバの酸性能力が狂ってしまうことによって、でまあ、うつ病が発症してしまう可能性がありますよということになりますね。はい、まあ、日光はですね、脳を元気づけてくれる無料のビタミン剤であるということなんですね。まあ、実際ビタミン D ができますよね。でビタミン D はさまざまな疾患の予防効果がありますので、ビタミン D、 日本人はどうもこのビタミン D 不足だと言われてるんですけれども、はい、がんであるとか、まあ、自己免疫疾患であるとか、骨粗しょう症とか、そういったものを予防してくれるビタミン D ですから、日光にはですね、絶対当たった方がいいと、はい、いうことなんですけれども、まあ、あとタイミングが大事だということですね。その視交叉上核の、まあ、そのギャバ酸性のタイミングを、まあ、正常化するためにもですね、朝の光、それからまあ夜に、光を浴びないようにするということも大事ということですね。まあ、ブルーライトを抑制するというのも以前紹介したんですけれども、ブルーライトというのもやっぱりちょっと夜ですね、なるべく見ないようにした方がいいということになりますね。はい、それから睡眠は脳のデトックスであると、まあ、睡眠についても以前紹介してさせていただいたんですけれども、やっぱり睡眠が非常に重要だということなんですが、睡眠習慣の異常が精神疾患と関連しているということは分かっているわけですね。
はい、ですので、まあ、睡眠不足が脳内プラークの形成と神経繊維の縮れに寄与するということで、まあ、このメカニズムに関しても大体分かってきているということですね。はい、ということなので、まあ、睡眠不足はなるべく予防していきたいということですが、まあ、毎晩8時間の睡眠枠をとって7時間はですね寝るようにしたいということですね。はい、まあ、8時間の睡眠枠を取ることがまず大事だということを以前紹介させてもらったんですけれども、7時間眠れなかったとしてもですね、はい、毎日この時間にベッドにいるようにしたいということですね。まあ、そうするといずれ眠れるようになりますよと、はい、そういうことなんですけれども、はい、なぜ睡眠が大事かというとですね、まあ、脳独自のリンパ系、脳リンパ系というのがあるよということですね。はい、まあ、寝てる間にですね、脳脊髄液が、まあ、脳実質ですね、まあ、脳細胞の中に浸潤してきてですね、また眠りが浅くなるとそれが外に出るということで、まあ、まさにこの絵のように脳を洗っているというようなことが寝てる間に起こっているよということですね。はい、睡眠中に脳の代謝産物を除去しているですね。はい、睡眠は脳内デトックス効率 60% アップですと、はい、ということですから、寝た方が効率よくデトックスできますということです。はい、でこの脳内の老廃物処理というのはですね、認知症を予防するというふうに報告されてますので、まあ、予防に効果がありますということですね。はいはい、それから夜食の習慣が恐怖を作り出すというふうに言ってるわけなんですけれども、これはですね、CCK4 コレシストキニンという消化酵素があるんですが、コレシストキニンがですね、うまく分解できないと CCK4 というですね、悪いホルモンができてしまうんですね。はい、でこの CCK4 はですね、まあ、本来血中には入らないんですけれども、まあ、リーキーガットとかですね、はい、があったりして、まあ、血中に入ってしまった場合にはパニック発作を引き起こすということなんですね。非常に少量でもですね、パニック発作を引き起こすということですね。まあ、脳に達した CCK4 が不安神経症、パニック発作、不必要な恐怖のスイッチを入れるというふうにサチンバンナ先生も言っています。はい、ということで、まあ、夜食ですね、はい、夜食が非常に問題であるということなんですが、これに対しては TRE と運動をしていただくと非常にいいよということなんですね。まあ、TRE はですね、朝7時にご飯を食べたら夜7時に食べ終わってほしいということですね。この7時から7時までの間が食べてもいい時間帯。はい、それから夜7時から次の日の朝7時までは食べてはいけない時間帯であると。はい、こういうのをまあ12時間 TRE というんですが、まあ、8時間でもいいですね。8時間 TRE だとより効果がいいということなんですけれども、はい、このようにするとですね、まあ、夜食べないわけです。はい、2から3時間食べずにいて、それから寝るというふうになりますので、まあ、コレシストキニンというのは消化酵素なんですけれども、胆汁を分泌したりですね、胃酸を抑制するというような働きがあるんですね。はい、ですからもう胃の中に何もなくて、まあ、その先十二指腸まで流れてしまえば、ある程度このコレシストキニンの役割はもう終わってるんです。はい、でだから寝るまでにこの役割が終わっていればですね、まあ、この CCK4 ができてこないということですね。うまくコレシストキニンが分解されて CCK4 が出てできてこないということですので、まあ、こういった不安神経症とかを予防できるよというような話なんですね。はい、それから TRE と運動の効果はさらにありまして、 TRE はですね、まあ、以前から私が推奨しているケトジェニックダイエットのような効果があるんですね。つまりケトン体ができるということなんですね。食べない時間帯を長くすればするほどケトン体ができるということでして、まあ、12時間 TRE でもいいですが、まあ、8時間 TRE にするとですね、まあ、必ずケトン体ができてくるということで、血中濃度を調べてもらうと1から3ミリモルぐらいのですねケトン体ができるわけなんですが、このケトン体はですね、まあ、ニューロンを守る信号物質を作ってくれるよということなんですね。はい、まあ、ケトン体の中でも特に β ヒドロキシラク酸という物質が重要なんですけれども、それはもう、さまざまな健康効果があると、はい、いうことで、まあ、これまでも紹介させてもらったんですが、もう直接脳を守ってくれるということですね。はい、それから TRE がハンチントン病、ハンチントン病というのは舞踏病ですね、手足が勝手に動いちゃうという
ですね、不随運動をしてくるような病気なんですが、ハンチントン病のマウスの神経変性症状を減少させたということでして、まあ、やっぱりこの時間枠を作るというのは非常に重要なことなんだということですね。はい。TRE と運動の組み合わせは毒素に対する脳の抵抗性を高め、回復を早めるということですが、このですね、まあ、TRE も運動もですね、BDNF というですね、マイオカインですね、はい、マイオカインというのは筋肉から分泌されるホルモンなんですけれども、まあ、サイトカインですね、はい、筋肉から分泌されるサイトカインのことをマイオカインというふうに呼んでるんですが、さまざまなものがあるんですが、その中でも BDNF というのはですね、まあ、脳のそういった成長であるとか、脳の、まあ、神経とかですね、そういったのに関与するというふうになことが分かっていまして、この運動で出るマイオカイン BDNF もだし、TRE をして、まあ、そのケトン体がですね、はい、出してくる物質っていうのが、まあ、BDNF なんですね、はい。ということで、この BDNF を出すことによって、まあ、脳をですね、守ってくれるということですね。はい。ということですから、まあ、睡眠とやっぱり食事、運動のリズムっていうのがですね、非常に重要ですということでして、まあ、睡眠、食事、運動をしっかり、つまり生活習慣を、はい、規則正しくしていればですね、まあ、脳も守られますということですので、まあ、何かしらの症状がある方もですね、まあ、今からでも遅くないと思いますから、生活習慣のリズムを整えるということを実践していただくといいかなというふうに思います。何か分かんないことがあったらですね、ぜひ相談していただきたいと思います。